タネのトメヤンです。今回は片手バックハンドの上級者編ということで、僕あの YouTube 始めさせていただいた時に上級者のスリーポイントレッスン、片手バックのスリーポイントレッスンというのをやりました。ですので次は上級者編ということで、さらに上の段階を、皆さんにお伝えしていけたらいいかなと思っております。ではまずやっていきたいと思います。まずワンポイント目からいきます。まず一つ目なんですが、まずまあストロークの基本にはなってくるんです。構えていたら前向いてますよね。この状態からやっぱりすぐに形を作るっていうことが大事なので、後ろの足を引いて前の足をしっかり入れ替えてという形を作ってください。横向きを作るとちゃんと体、まあ、ラケットを引くということがもう勝手にできますので、ラケットを引くんじゃなくてまず足をしっかり形作ってもらってから球出しのボールとかを打ってもらえれば理想的になってきます。まあ、当然試合中だったりとかラリー中に遠いボールになってしまって走るから入るのは全然いいんですが、球出し練習だったりとか自分の場所にボールが飛んでくるような練習の時はしっかり形を作ってから距離を取れるように練習してください。ですのでボール飛んできたらすぐに足を後ろの足を引いて入れ替えるように形を作って、このラケットヘッドもそこで完了という形を作ってもらえれば、振り遅れっていうのが少なくなってくるんで、やっぱりまずボールに近づいてしまうと形ができてないのにいきなりセットするんで振り遅れてしまうということが多いんで、しっかりまず形を作ってから移動できるように皆さん練習してみてください。形から入って移動です。これ球出しの時もそれで体に擦り込ませてもらったら結構ですので、まずしっかり足を入れ替えて、足を入れ替えるように作ってもらったら結構です。でさっきこうじゃなくてもうこっちからグッと入ってもらったら結構なんです。はい、皆さん気をつけてワンポイントやってみてください。はい、2ポイント目になります。次はラケットの引き方なんですが、ラケットの先はフォアハンドと一緒で立てた方がいいですね。立てる、もう寝かさない、フォアハンドも寝かさないのと一緒でラケットの先を寝かさないように引いてくださいということですので、構えてたらこういう形で入っていきます。でラケットの先が寝てしまう人っていうのは手首の位置がやっぱり前に来てしまってるんで、手首をこっちグーッと後ろの方にグーッと持ってきてもらうとラケットヘッドが立ちやすくなってくるんで、グリップの位置ちょっとチェックして練習してみてください。でこの時にじゃあ拳を意識してって言って右手で引いちゃう人が多いんですけど、片手バックの場合は左手でラケットを引くことがものすごく大事です。左手構えてたら左手からセットしに行く。じゃあ右の、あ、じゃない、左の肘がこういう状態ではなくて高い位置にセットされやすくなるんで、高いラケットセットにつながるんで、ラケット、右肘じゃない、あ、左肘です、すいません、左肘をしっかりグーッと立てるように左手で引いてもらう。でそして右の拳をグーッと後ろに持っていくような形で構えてもらえればこういうセットができるんで、じゃあ自然と右の拳が後ろに入るとこれ何も入ってない状態です。ラケットの先が後ろ向いてますからね。拳を後ろに入れると右肩がぐーっと下がるんですよね。わかります？ぐーっとこういう状態ではなくてこれだと平行ぶりになってしまうんで、ぐーっと下げてもらうことによってラケットヘッドが遅れて出てきたりとかするんで、あのスイングスピードがものすごく上がるんですね。ですのでここぐーっとこっちに持って、こっち、はい、こうではなくてラケット引いた時こうではなくてこっちにぐっと持ってくるような感覚でラケット引いてみてください。左手で引く、右の拳後ろに持っていくっていうのを一緒にしてもらえれば形は完璧かなと思いますので、ぜひ皆さん試してください。はい、最後3つ目のポイントになります。最後、もう今はねラケットのセットまで説明させていただいたんで、次は振り抜きになります。ラケットの振り抜きなんですが、ここまでの形作ってもらえれば、先ほど左手でラケット引いてくださいねと2ポイント目のレッスンで言ったんですけど、左手で引いてくださいねとお伝えしました。これはなぜかというと、左手で引くことによってラケットを振り出すときに左手を離したら開くんですよね。開くことによってラケットのスイングが速くなったりとか体の開き抑えられたりするんで、やっぱり左手がついてくるとこうやって前に向きやすくなってくるんで、左手をストッパーだと思ってもらったら結構です。ストッパーを離すと右手が前にパーンと出てくるようなイメージですので、ストッパーに
ラケットかけてあります。ここからは少しやはり右手の力も使ってラケットを前に振っていくということをしていただければ、右手と左手が綺麗に開くんですね。フェデラー選手だったりとか、ディミトロフ選手だったりとか、ラケット開いてます、あ、胸開いてますよね。あれはやっぱりストッパーの効果、左手をぐーっとすることによってバランスを保ったりだと、しますので、左手かなり重要だと思ってください。ですのでラケット引いた時にこう左手離してるとか、早めに左手を離しちゃったとか、こういうことをするともう右手一本のスイングになるんで、こういう体の回転になってしまうんで、左手が前についてきてしまいますね。こうやって見えてしまいますではなくて、左手しっかり後ろにぐーっと残すような感覚でセットしてもらえれば、あ、振り抜いてもらえればいいかなと思います。で、左手なんですが、これは僕ちょっと気をつけてる点でありまして、まあ、個人的な意見なんですけど、左手上、手のひら上向けてるんですけど、打ち終わった後に同じように上向いてるんではなくて、腕を下にグーッと回すことによって体を押さえられたりするんで、これちょっとやってみてください。僕自身が気をつけてることなんですけど、そのまま AA じゃなくて、この手を、手のひらを下に向けるように振ってもらうと、意外と体の手が後ろに行ったりとかするんで、はい、ちょっとひねりを加えてスイングしてもらったらいいかなと思います。はい、この3点気をつけてみましょう。はい、おまけということで、今回は片手バックのストレートとクロスの打ち分けというのを僕が気をつけている点で説明していきたいと思います。まずストレートなんですが、ボールに対してやっぱりまっすぐなんで、ここシングルスラインちょっとイメージしてもらったらいいかなと思います。シングルスラインの上をラケット振るようなイメージで、しっかり前に押し出す形を作ってもらいます。手首の形とかもそのままで前にグーッと出していくイメージですね。で、前に出していったらそのまま上げていただくという形になるんで、上げるときにはもうラケットがちょっと左の方向に行くかなとは思います。やっぱり視点かけないとボール入らないんで、しっかり押し出した後にスピンをかけるようなイメージで、上に振り抜くようなイメージで振ってもらったら結構です。やっぱり片手バックってこっちにラケットが行きがちの人が多いんで、ラケットが左にすぐ行っちゃう人が多いんで、しっかりストレート打つときは前に出すようなイメージでちょっと打ってみたいと思います。ピンに対してまっすぐ打ってます。まっすぐまっすぐ、すぐ左に打っちゃうとやっぱり左に行きやすく、ボールが左に行きやすくなってしまうので、あと回転もかかりすぎちゃうことが多いです。すぐこすってしまうっていうことが多いんで、しっかり手首の形をぐーっと保ったまま持っていくようなイメージで、持っていくようなイメージ、まっすぐまっすぐ持っていくような、まっすぐ押し出すようなイメージで、ストレートは振ってもらったら結構かなと思います。で、今回次ストレートなんです、あ、ストレートクロスなんですが、クロスの場合はさっきの押し出すよりは、先ほど言ったみたいにラケット左の方向にラケット動かしてもらいたいんで、押し出して左ではなく、押し出して左ではこういうイメージになってしまうんです。これ弾道が低くなってしまうんで、クロスっていうのはストレートより距離が長いんで、高さ出してもらっても入ります。ですのでラケットを左斜め、こう見てたら右斜め上方向にラケットの先をぐーっと上げるようなイメージで打ってもらえれば、こういうクロスのボールになるんですね。距離を出したい、距離、こういうイメージ、右斜め上の方向にラケットスーッとこの動きを入れてもらえればいいかなと思います。右斜め上方向、ストレートの場合は押し出すイメージ、体を横向けて押し出すイメージ、右方、クロスに打ちたい場合は右斜め上方向にラケットを振り上げるようなイメージで、回転をかけながらしっかりピンが打てるようにしてもらったら結構かなと思います。で、このカメラの角度から見てもらうと分かるんですが、ストレートは少し弾道低めです。距離が短いので、その代わりネット高いんでちょっと気をつけてくださいね。で、クロスの場合はネットが低くて距離が長いんで、
距離が長いっていうことをしっかり頭に入れてもらえると弾道を高くしてボール打ってもらっても結構入ります。もう高さが全然違うと思います。まあ、ショートクロスとかになるとまたちょっと話はこうやって変わってくるんですが、しっかりクロスの高いところにしたい場合は高さを出してピンをかけてコートの中に入れてもらったら結構です。クロスの方が簡単かなと思います。ストレートの方が距離が短いんでやっぱり難しいかなとは思うんですが、こうやって押し出すのと回転をかけて高さを出していくというイメージを変えてもらえればかなり打つ方向変えれるかなと思いますので、打ち終わりの形が全然違うかなと思います。皆さんフィニッシュの仕方を気をつけてストレートとクロス打ち分けてみてください。ストレートとクロスを打ち上げていきたいと思います。